こんにちは。こんにちは。アブラス星解析のロラン・レグランド。福井香奈です。どうぞよろしくお願いします。皆さん、大変お待たせしました。2022年お羊座生まれの傾向ですが、今年のキーワードは約束だそうです。早速見てみましょう。Je vais maintenant m'intéresser au transit de Mars. C'est votre planète, Mars, elle représente le signe du bélier. Elle est donc très importante. Mars, c'est un déclencheur, c'est un détonateur. C'est une planète qui met 2 ans pour faire le tour du zodiaque. À chaque fois qu'elle passe sur un élément beaucoup plus lent, évidemment, elle déclenche l'énergie latente représentée par l'élément ou la planète en question. はい、これが2022年年始めのホロスコープになります。火星は1年の主な傾向を知る鍵になります。まずはその火星の動きを順番に追っていきたいと思います。2022年の年明けは火星が射手座を通過している最中から始まります。火星は決断・行動の星です。非常に速度の速い星ということもあって、物事を引き起こす起爆剤の役割もします。火星はお羊座を表す星です。つまりお羊座の皆さんにとっては自分の星ということになります。当然皆さんにとって最も重要な星の一つになります。でその火星は今年大忙しになりそうです。当然お羊座の皆さんも忙しくなると思います。火星は今年いろいろなところに行っていろいろな惑星に出会うことになっています。でその中にはかなり重要な予定もありそうです。射手座もお羊座も火の星座になります。射手座の中の火星は当然お羊座生まれを元気にしてくれます。決断力、行動力、意志も強くなって当然仕事の効率も向上する時期になります。射手座はお羊座にとって公式という意味も持っています。大事な物事や計画を公式な形で行ったり認められたりすることにこの時期意欲も湧きそうです。次に火星は1月24日から3月6日の期間、ヤギ座を通過していきます。ヤギ座の中には冥王星が2008年から滞在しています。冥王星は物事の抜本的な見直し、新しい基盤へ移るための破壊や終了を表します。この期間は決断すべきことが出てきそうです。ヤギ座はお羊座にとって人生で最も重きを置いていることを表します。そういった意味でここでは仕事、キャリア、または重要な計画などが関係するような自分にとって大事なテーマで真剣に考え直すことがありそうです。でも火星、冥王星はお羊座とは不調和の配置になっています。不快な問題とか状況についてよく考えることなく急いで結論を出してしまいそうなんですね。でもここでの唐突な言動というのは後で後悔することにもなりそうです。2月末から3月の初め、火星は冥王星に追いつきます。この時期、今お話した傾向が頂点に達します。不快な状況とか我慢がならないものを直ちに終了させたくなりそうなんですね。しかもここでの態度はかなり破壊的になる可能性があります。ここでは特に慎重になる必要がありそうです。この時の言動がもっと大きな問題に発展したり、後で困ったことにもなりそうです。火星と冥王星が組み合わさると、すごく激しい極端なエネルギーになります。で、その勢いに流されて、ここで爆発してしまうと、後で痛い目に遭いそうなんですね。なのでできれば最初から避けた方が賢明だと思います。忍耐力も低下するので事故にも注意が必要になる時期です。この期間、特に2月末から3月初めは予定表に書き込んでこの傾向を意識しながら過ごしていただければと思います。3月6日から4月15日の期間、火星は水亀座を通過していきます。水亀座には土星が2020年末から通過しています。水亀座の中の土星は現在お羊座にとってとてもポジティブに働いているはずです。土星は物事の具体化、実現を表します。土星の水亀座通過は2023年3月まで続きます。
その間ずっとお羊座生まれの物事を実現する能力を向上してくれます。水亀座は社会、大勢の人とのつながりなどを表します。特に社会的な活動、大勢の人が関わるような計画について能力が発揮されそうです。4月5日頃、火星は土星に追いつきます。今お話した傾向がさらに強調される時期になります。決断力、行動力の星、さらにお羊座にとっては自分の星である火星と実現を表す土星が揃ってこの時期お羊座と調和するんですね。なのでこの期間中、特に5日を挟んだ4月の最初の10日間というのは重要な決定を行うのに非常にポジティブな時期になりそうです。ここしばらく考え続けていたこととかね、迷っていたことなどについてもこの期間に良い結論を出せる可能性があります。土星は6月5日から逆行と呼ばれる停滞期に入ります。この期間は土星の力が弱まります。それまで順調に進んでいたと思っていた状況などが少し足踏みするように感じられるかもしれません。でもね、10月24日に土星がまた元の動きに戻れば、また元気になってね、助けてくれるようになると思います。この時期は準備期間だと思って落ち着いて一歩一歩進めていただければと思います。話は海王星に変わります。2012年から海王星は魚座を通過しています。2026年まで続く長い滞在になります。海王星は直感、感性などを表します。海王星は魚座を表す星なんですね。なので現在海王星はちょっと自分の家に戻ってきているような感じになっていて、この海王星とか魚座のエネルギーは非常に強くなっています。でその影響で2012年頃から全体的に直感とか感性が鋭くなってきている人が多くなっていると思います。芸術的な分野とかスピリチュアルな分野、その他の分野でもね、直感が鋭くなってきている時期だと思います。お羊座の中にもその恩恵を受けられている方が多いのではないかなというふうに思います。今年は木星も魚座を通過していきます。木星は2021年12月末に魚座入りをして、そのままぐんぐん進んで5月11日、お羊座に移動してしまいます。でもこれは一時的な滞在なので、10月28日にはまた魚座に戻ってきます。そして2022年12月21日、最終的にお羊座に移動していきます。木星は物事を強調する星です。今年木星が魚座を通過している5月11日までの期間と10月28日から12月21日のこの2つの期間というのは、海王星と木星の影響によって直感や感性がさらに強くなりそうです。4月12日頃、木星が海王星に並ぶとこの傾向が頂点を迎えます。これまでにないくらいに直感が鋭くなって見えない世界とのつながりもより重要になりそうです。魚座はお羊座にとって過去を表す星座になります。この期間中、特に4月12日頃、過去がテーマになりそうです。過去に関連することを再び考えたり調べることになったり、または昔の人間関係と新たに交流する機会などがありそうです。その他に木星は公式という意味も持っています。この時期、公式に認められるようなこともあるかもしれません。いずれにせよ直感と過去が結びつく時期になりそうです。5月11日から10月28日の期間、木星はお羊座に一時的に移動していきます。だいたい5ヶ月と少しの間になるんですが、お羊座にとっては非常にインパクトの強い時期になりそうです。しかもこれは本番ではなくて2023年に起こることのイントロダクションとも言えます。木星は進展の星です。12年かけて12星座を一周していきます。お羊座はお羊座生まれにとって自分の人生を表します。つまり木星がお羊座を通過する期間中は12年に一度と言えるほどの人生の進展があることを意味しています。
これ以外にも現在お羊座には小惑星キロンも通過中です。キロンは健康を表す小惑星になります。心身の健康以外にも様々な分野においての健康状態ということも示しています。その他に仕事という意味も持っています。木星がお羊座を通過する期間中、キロンのエネルギーともつながります。健康面、仕事面、または自分にとって重要な分野での進展がある可能性が高くなります。さらに先ほどもお話したように、この期間に起こることはあくまでも来年起こることの導入部なんですね。今年5月中旬から10月末までに開始したこと、進めたことは、2022年12月下旬から2023年5月までの期間に本格的な発展が期待できそうです。もっと厳密に言えば、7月29日から11月24日の期間というのは、木星は停滞期に入ります。その間、進展の力は少し弱まります。物事が停滞しがちな時期になります。なので今年重要な計画は5月11日から7月29日の期間にできるだけ進めておくことが成功の鍵になりそうです。これも先ほどお話したんですが、木星は物事を公式にする星です。契約事なんかも意味します。なのでこの可能性も念頭に置いて計画を進められるのが良いかと思います。話を火星に戻します。期間は少し前後するんですが、4月15日から5月25日にかけて火星も魚座を通過していきます。先ほどお話したように魚座には海王星がいます。で、木星はすでにお羊座に移ってしまっているので、魚座にはもういません。で、この期間中の5月18日頃、火星は海王星に追いつきます。海王星は感性、直感、見えない世界とのつながりです。海王星の星座、魚座もほぼ同じものを意味します。火星が海王星と一直線に並ぶと、火星はこういった感性とか直感に少し火をつけるような感じになります。突然素晴らしいアイデアが浮かんだりとかね、インスピレーションにも恵まれるかもしれません。さらにそれが決断、行動、今後の方向性の決定にもつながりそうです。この後火星はお羊座を通っていくことになります。お羊座は自分の星座。自分の星座を通過する際の火星の影響というのはとても重要です。火星を自分の星とするお羊座生まれの人にとってはなおさらのことになります。この4月中旬から5月下旬は、そのお羊座通過のための心の準備をする期間になりそうです。火星と海王星の出会いの影響で、感覚が鋭くなっても完全に夢の世界に行ってしまわないことが大切になります。この次にもっと強烈な時期が控えているということを念頭に過ごしていただければと思います。次に火星はお羊座を通過します。5月25日から7月5日の期間になります。この時火星はお羊座の中にいる木星、キロンのエネルギーと強力に結びつきます。決断力、行動力、意志も強くなります。今年最も強い影響の時期になりそうです。少し大変なことがあっても、やりがいのある活動に充実感を覚える時期にもなりそうです。ただこの時期は自己管理が必要になりそうです。この頃のエネルギーというのは激しすぎるんですね。なので、周りへの言動も唐突になったり衝動的になったりしがちです。当然トラブルも起こりやすくなります。周囲からの反応も同様に激しくなります。で、その勢いに流されて後先考えずに反応してしまうと、ここでも痛い目に遭いそうです。5月29日頃、火星と木星が一直線に並びます。この時、火星と木星のエネルギーが重なって大きな飛躍のエネルギーになります。そしてこれは今年最も強烈なエネルギーになりそうです。人生を向上させるための決断・行動をするのに非常にポジティブな時期になります。先ほどお話したように、この後木星は停滞の動きに入って魚座の方へ引き返していきます。この間、進展の力は弱まるので、それまでにこの火星、木星、ダブルのエネルギーを大切な計画に最大限に役立ててほしいと思います。
6月5日には土星も停滞期に入るので、この5月末はとても重要な時期になりそうです。その後、6月16日頃に火星はキロンと並びます。先ほどお話した心身の健康、または広い意味での健康面において、計画、決めることがあればこの時期は適しています。健康面で心配事があればこの時期に確認しておくことも大切です。ただ最初にお話したように、この期間の火星木星のエネルギーは激しくなりすぎる場合もあります。ポジティブな決断ができるのと同様に大きな判断ミスをしてしまうかもしれません。この時期は十分に落ち着いて激しいエネルギーを管理しながら活用していただければと思います。火星にとって今年最大のイベントはこの木星との出会いになります。なんと火星のお家、お羊座に木星がわざわざやってきてくれるんですね。火星はすごく今年忙しくて、もうあちこちに出かけてるんですが、この時ばかりは大慌てでね、お羊座に帰ってきます。木星は太陽系の中で最も陽気な惑星として有名です。木星はどんなものでもポジティブなものに変える力があるんですね。で、火星はずっと木星のようになりたいと思っていました。なので今年やっとそのパワーの秘密を聞ける機会が来たっていうふうにうずうずしています。でも木星は火星が急いで帰ってきてもすぐに答えを教えてくれないんですね。今年の年末に気持ちが変わってなかったらその時教えてあげるよっていうふうにね、ちょっと火星を試してきます。で、火星はせっかちなので今年の年末っていうのはものすごく先の話のように感じてしまうんですね。でもかなり強い意志を持っています。なので木星との約束を楽しみに何があっても諦めないっていうことを心に決めます。木星は次にお羊座に本当に戻ってくるのが2022年年末ですが、その次に戻ってくるのは2034年のことになります。お羊座の皆さんの今年来年の成果というのはその後約12年間に実りをもたらすことになりそうです。次に火星は7月5日から8月20日お牛座を通過していきます。これもお羊座にとって重要な時期になりそうです。火星にとっても今年2番目に重要な予定なんですね。ここでも火星がかなり楽しみにしている出会いがあります。お牛座には現在天王星が滞在しています。天王星は変化、急激な変化を表します。お牛座は収入、出費、または食生活などを表します。自然とかね、大地っていうことも表します。現在こういった分野でお羊座生まれに変化が起こっている可能性があります。火星は天王星と8月2日頃一直線に並びます。変化について決めることがあればこの時期を活用するのは良さそうです。現在個人的、社会的に起こっている変化というのは避けて通ることができないようです。そうではなくて変化を受け入れて前向きに対応すればここでの決断はポジティブな結果を導いてくれそうです。またはチャンスの形でやってきてくれるかもしれません。ただ天王星と火星はどちらも非常に激しいエネルギーです。この2つが合わさって衝動的な態度にもなりがちです。なのでここではあらかじめよく考えてから決めるということが重要になりそうです。この時期の決定はお羊座生まれにとって重要な分岐点になりそうです。そのような状況で冥王星は火星、天王星と調和してくれています。冥王星は変化を起こすための犠牲とも言えます。調和の配置になってくれていることで、犠牲は最終的には無駄ではないこと、反対に諦めることによって獲得できるものがあるということを教えてくれています。もし迷った時はこの冥王星を思い出していただければと思います。次に火星は8月20日から2023年3月25日の期間、双子座を通過していきます。火星は通常約6週間で一つの星座を通過するんですが、今年はそれよりもずっと長い半年以上もの期間をかけて双子座に滞在します。で、その間ずっと火星はお羊座と調和するんですね。これはとてもラッキーなことだと思います。
でこの期間中の火星と他の星との配置を順番に見ていくと、まず火星は土星と調和しています。着実に物事を進められそうです。双子座が示すコミュニケーション能力も十分にある時期と言えそうです。火星はお羊座の中の議論とも調和します。効果的な判断、分析、行動にも移せる時期になります。健康面で向き合うことがあれば、この時期は好条件になりそうです。でも木星、海王星とは不調和になります。この期間は直感や想像だけで決めたり行動したりしない方が良いとも言えます。10月30日から2023年1月13日の期間は火星も停滞期に入ります。この間、仕事の効率、意欲も低下しそうです。行動のタイミングもずれることが多くなるかもしれません。もちろんね、そんなに深刻なことではないんですが、火星はお羊座の皆さんにとっては自分の星ということもあって、少し重たく感じるかもしれません。木星もね、すでに停滞期に入っているだけに、重要な予定はできるだけこの期間を避けて済ましておければ理想的だと言えます。木星の訪問の後、火星はこの天王星とすごく刺激的な出会いをして変化を起こす勇気をもらったんですね。でこれからしばらく双子座の家で過ごすことになるんですが、火星にとってはかなり快適な場所と言えます。なのでね、木星の年末の約束を楽しみに計画を進めることができそうです。最後に金星のお話をします。金星がお羊座を通過するのは今年5月4日から5月28日までの期間になります。金星が自分の星座を通過している間は心身ともに心地の良い時期になります。魅力がアップして周囲からの注目も集まりやすくなります。当然何かと優遇されるようになってチャンスにも恵まれます。5月11日以降は木星もお羊座に加わって金星のポジティブなエネルギーを盛り上げてくれることになりそうです。で、その後5月25日、金星が出ていく少し前ですね。その頃には火星もやってきて、後半はかなり盛り上がりそうです。ぜひ予定表に書き込んで、お仕事にもプライベートにも存分に活用していただければと思います。2022年のまとめはこの動画の下の概要欄に記載してあります。そちらをご参照ください。まとめを見直すと時々違った傾向が重なっている期間があったりするんですが、その場合は2つの傾向があると思っていただければいいと思います。注意すべき要素もあるということを意識しながらポジティブな影響を活用していただければと思います。2022年はとても動きのある1年になりそうですが、最後に一言。L'année sera très intéressante pour les natifs du Bélier d'une façon générale, avec des moments forts qui ont été expliqués dans la vidéo et qui devraient permettre de terminer 2022 en beauté pour se préparer à une 2023 qui sera peut-être encore meilleure. 2022年がお羊座生まれの皆さんにとって大きな躍進の1年になることを心から願っています。アブラス星チャンネルでは毎月新月の傾向についてもお話しています。ちょうど良いタイミングでご覧いただけるようにチャンネル登録もしていただければ私たちもとても嬉しく思います。最後までご覧いただきどうもありがとうございました。また次回お会いしましょう。